久米に来てるんですけど、まあ、この久米のね交差点がこの先にあるんですけど、ここもね結構ね渋滞するエリアなんですよね。で今日はねあのバイパス、上りをさらに突き進んでいこうかなと思います。前回はねあの途中までだったんですけど、今回は完全に切って、東区とか中区かな、まあなんかその東の方にね進んでいくね。もうここもねめちゃめちゃ渋滞がねすごいんですよ。この先行ったらずっとね2号線に突っかかるんですけど、2号線からのね車がこのね列なんですよね。全くね前に進めないという、で信号に引っかかっちゃうっていう、これが岡山めちゃめちゃ多いんですよね。もう田んぼ道にね道を開いたような感じなんで、これが本当に多いです。大体ね、僕が今はないんですけど、この時間帯になると、まあ岡山から大阪に行く時間帯なんですよね、その DJ のお仕事で。で、まあこの時間帯に出て、その向こうに着くのが大体下道ですよ、下道で行って、まあ全くねお金使わずに行くんですけど、大体10時
半ぐらいに着きます。10時半ぐらいです。だから、まあ、大体5時間ぐらいで到着するんですよね。ここも長いんですよ。ここもめちゃめちゃ長くて涙が出るぐらい長い道なんですよね。で、あのさっきね、あのイエローカットしましたけど、あんな感じで横道入っていくシーンが多いんですよね。でちょっとね、入っていこうかなと思います。はい、じゃあちょっと入っていきます。
タイミングによってはね渋滞する時もあるんですけど、まあ、この辺はまあ大丈夫そうですね。市内に中心部に、ね、入るまで の, その道っていうのがどうしても渋滞してしまうということなんですよね。まあ、ちょっと離れたところになると、まあ、こんな感じでちょっと落ち着いたような感じになるんですけど、やはりなかなかやっぱり、ね、厳しいところですよね。なんか渋滞解消する工事もやってるんですけどね、どんな感じなのかちょっとまだわからないんですけど、まあ、今の現状はこういう形だと、いうことになっております。まあ、それではまた第3弾もやりますので、まあ、時間帯とかすごい重要なことところだとは思うんですけど、またね、時間があるときは朝の7時とか、まあ、そういう真夜中とか、まあ、いろんな時間を、ね、狙って、撮影していこうかなと思います。それでは失礼いたします。スピチューブインスタグラム始めました。お得な情報プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。皆さんご視聴ありがとうございます。今回ご紹介するのは裏版スピチューブですね。こちら編集してない動画や上げにくい動画はこちらでアップしておりますので、ぜひ検索してみてください。裏版スピチューブで出てきます。ぜひよろしくお願いします。